はい、インド専門のサトルです。今日はですね、くすぶった第8話、教育レバレッジという授業ですね。こちらで私が学んだことをあなたとシェアしたいと思います。はい、教育レバレッジということで授業を受けたんですけれども、まあ、レバレッジっていうのはテコっていう意味がありますよね。金融とか経済とか詳しい人であればね、レバレッジを効かせるとかね、聞いたことあると思うんですけど、あとテコの原理ってありますよね。こうテコの原理を使うと小さな力で大きな結果を出すことができますよとかいう、まあそういうことなんですよ。で、このレバレッジという概念ですね、要するにポイントをついた努力をすることによって大きな成果、結果を出していきましょうということは、教育ビジネスにおいても考えていく必要がありますよねということなんですね。で、そのことについて、教育ビジネスとこう関連づけてですね、いろいろと教えてもらいましたというのがこの授業になります。はい。で、じゃあちょっと順番にお話していきますけど、まあこれいつものようにですね、まあ、かなり後半にいろんなことを教えてもらったんで、ポイントだけちょっと選んでですねお話ししますんで、全部知りたい方はもうぜひですね、くすぶって入ってもらうのが一番いいかなと思いますので、ちょっとリンク先のページを見ていただけるとありがたいかなと思いますね。はい。で、まあちょっと一番知ってほしいことはですね、まず教育ビジネスというのはちゃんと効果的に広めていかなきゃいけないんです。あなたが何を教えたいと思ってるかはちょっと分かりませんけれども、あなたがこれ価値があると思ってですね、これ広めていこうと思っているその教育ビジネスはしっかりとこうマーケティングはやっていかなきゃいけないわけですよ。で、いい商品、いい内容であれば勝手に口コミで広がっていくだろうと思うのは、これも甘えに過ぎないんですね。もう甘えてるとしか、甘ったれてるとしか言いようがないわけですよ。で、ちゃんとポイントをついてですね、ステップを踏んでいくことによって広めていくことが大事ですよ。それがまず最初に分かってほしいところなんですね。はい。で、じゃあどうするのかということで、まあですね、なんでしょう。いわゆるこうマーケティングのテクニックを駆使して、こうね、いろんなテクノロジーを駆使して広めていけばいいのかっていうと、ちょっとまあそれだけではなくてですね、ぜひ忘れないでいただきたいのは、ちょっとアナログな部分はね、人間味の部分というのを忘れずにやってほしいなと思うんですね。まあ誰もですね、人間であれば単に知識だけを手に入れたいと思っている人って実はほとんどいなくて、知識を手に入れる過程でやっぱりいろんな人とこう人間的な交流があることを望んでいることがまあほとんどなんですよね。なのでちゃんと血の通った教育ビジネスをやっていく必要がありますと、まあそういうお話が あったわけですよ。で、ここからがまあ本番なんですけれども、まあ、そのステップというのをですね教えてもらいましたと。で、これがもう本当にこれ無料で話していいのかなって思うんですけども、7つのステップに千人さんがまとめてくれたわけですね。で、それをちょっとご紹介したいと思いますけれども、まずステップ1として、マンツーマンコンサルというのをやってくださいと。マンツーマンですね。最初から大人数で教えるわけじゃないんですよ。まずマンツーマンなんですよね。で、ですね、ステップの2番目として、マンツーマンコンサルを行った後に、そのコンサルの内容をもとにレポートを書きましょうと。で、コンサルを行った相手が提示してくれた悩みであるとか課題であるとか、そういったもの、それとあなたがどういう解決策をその相手に、提示してあげたのかっていうことを PDF ファイルにですね、まとめるんですね。はい。で、ちょっと先ほど言い忘れましたけれども、マンツーマンコンサル、これまず100人やりましょうということです。で、100人やったら今お話しした e-book を作りましょうというステップに入っていくと。で、e-book をですね、PDF レポートを合計200ページ分作りましょうというのがそのステップ2の段階です。大変ですね、ここまで。ちょっと聞いただけでも気が遠くなりますね。で、次、ステップ3、音声プログラムですね。音声プログラムを作っていきましょうと。で、音声であなたが教えたい内容の授業を、まあ、録音するわけですね。で、それを、あなたの生徒さんに勉強してもらうということです。で、
大体ですね、1回の授業1時間の音声プログラムを50種類作ると。で、それを50時間分の音声プログラムを作ることができたら、このステップは終了ですということです。ステップ3、音声プログラムですね。まあ、大変ですよね、ここまで聞くだけでも。50種類の授業を自分がやるのかというね、ちょっと気が遠くなりますが、まあ、頑張っていきましょうね。で、ステップ4、ビデオプログラムですね。MP4 って聞いたことあると思うんですが、動画のファイル形式ですよね。MP4 とか MPEG とか、そういった動画形式のファイルをですね、作っていきます。これ、必ずしもこれ自分の顔を出さなくても動画ファイルってできますからね、YouTube にアップできるのって、今あなたが聞いてるこれもそうですけど、音声で、音声ファイルを動画ファイルに形式を変換するということですね。で、YouTube にアップロードできるようになりますからね、それで。はい。で、これは、大体2時間ぐらいの長さのビデオのコンテンツを作りましょうというのがゴールです。で、ステップの5番目、メンバーシップサービスを作りましょうということですね。まあ、複数の生徒さんに同時に、ウェビナーって言いますよね、ウェブ上でのセミナーを開いたりであるとか、グループでスカイプコンサルを行ったりとかいうことを取り組んでみましょう。で、これもですね、10人のメンバーを3ヶ月間継続させるというのを目標にしてやってください。それができたら次のステップに進みます。はい、6番目のステップですね。セミナーを開きましょう。やっとセミナーなんですよね、ここまで来て。で、ここまでの経験値を積んでからセミナーをやらないとなかなかこれうまくいかないということなんですよ。まあ大変ですよね、セミナーってね。受けに行くのはね、お金を払えば受けに行くことはできますけれども、じゃあ自分がいざやってみようってなった時に、どういう内容を誰に対して、いつね、どういう会場を予約して話すんだっていうと、もうなんか恐ろしいですよね。で、これは今ここまでお話をしたステップ1から5までの土台があればできるようになるということなんですよね。はい。で、セミナーですとですね、結構高いお金を払ってくれやすいです。なぜかそうなんですよね。PDF で習っていることと基本的には同じ内容だったとしても、何倍ものお金をあなたは受け取ることができるんですね、セミナーだとね。はい。で、こちらも、2日間のセミナーを3回やったら次のステップです。で、ステップ7で、ここでもうやっとの思いで完成ですね。オンラインスクール、オンラインの教育ビジネスをスタートということになります。で、これはですね、2年から3年単位の長期的なカリキュラムを作ってですね、本格的なスクールを運営していきましょうということですね。卒業証書とか、資格をですね、作ってもいいかもしれませんね。で、ライセンスのようなものを発行するということをやってみましょうということで、教育ビジネスの実際の運営の仕方みたいなものも、ここでノウハウをどんどん蓄積していくということができればいいんじゃないかなというふうに思いますね。これはまさにですね、仙人さんがやっていることなんですよね。だから仙人さんがやっていることは、もう一段こう次元が高くて、教育ビジネスをやる方法を教えるという教育ビジネスをやってるんですね。抽象度が一段高いんですけど、だから我々がやるときは同じことはできませんからね。普通の人のレベルではそれできないんで、ある特定のことを教えるとかいうことにまあなっていくわけですよね。まあ、例えばですけども、釣りのやり方を教えますよとか、動物の飼い方とかね、動物を長生きさせる方法を教えますよとかね、もうちょっと高度なことを教えてもいいかもしれませんけどね、ということになります。はい。ということで、今日は X ブッダ第8話、教育レバレッジの内容についてシェアいたしました。最後までご清聴いただきありがとうございました。